皆さんこんにちは、水野ゆうきです。今日は皆様に保健所について改めてお伝えをしていきたいなと思ってこの動画を撮らせていただいております。新型コロナウイルス感染症によって保健所という言葉を皆さんも報道等でよく見聞きするようになったのではないかなと思います。多くの県民市民の皆様方から保健所の普段のお仕事であったり、なぜ自分の市には保健所がないのか、保健所とは一体どこの管轄なのか、こういったご質問やご相談を本当に多く受けるようになりました。私のブログなんかでも詳しく説明させていただいているんですけれども、改めてこの新型コロナウイルス感染症に伴って保健所が注目されているので、皆様に保健所について役割等を含めてお伝えをさせていただければと思います。はい、まずは保健所の設置についてです。保健所は全ての市町村にあるわけではありません。国の地域保健法という法律に基づいて、都道府県、政令指定都市、中核市、または特別区、こういったところにしか設置をすることができません。地元の我孫子市の方からよくご相談いただくのは、なぜ我孫子市には保健所がないんですか、というようなご質問なんですけれども、我孫子市は政令指定都市でもなければ中核都市でもありません。なので市単独で保健所を設置するということができません。千葉県が保健所を設置しておりまして、松戸市にある保健所が我孫子市と流山市と松戸市の管轄をしているというような状況になります。柏市は中核市なので独自で保健所を持っています。他にも政令指定都市の千葉市であったり、船橋市も独自で保健所を持っています。そこでですね、新型コロナウイルス感染症に関して、報道の仕方というところでですね、非常に例えで皆さん分かりづらいところがあるのではないかなと思います。私自身もこの仕事をもしやっていなかったら非常に分かりにくいシステムだなと思ったんですけれども、今申し上げたように、千葉県が設置している保健所と、中核市政令指定都市が持っている保健所があるわけなんですけれども、新型コロナウイルス感染症に関しては保健所が大きな役割を果たしていて、保健所で陽性者数だったり検査数だったりをまとめて、そしてそのまとまったものが県に上がってくるというようなシステムなんですけれども、要は単独で保健所を持っているところは単独で報道発表をすることになります。もちろん千葉県と連携はしているんですけれども、県の発表の中には独自で保健所を持っているところの発表というのは含まれていないわけですね。要はこの単独で保健所を持っているところ以外の数が千葉県が発表する数になります。もちろんそれを合わせたものをしっかりと報道機関に提出はしているんですけれども、千葉市が発表するもの、船橋市が発表するもの、柏市が発表するもの、そして千葉県が発表するものというところで、独自でここは持ってるからここは独自で発表しているんだなとか、そういったところが非常に県民には分かりにくいシステムとなっています。そういったことからですね、私はツイッターでは主に全ての保健所を合わせたものを皆さんにお伝えするように分かりやすい広報を私自身は心がけています。はい、次に保健所はどのような仕事を普段しているのかようなお話をしていきたいと思うんですけれども、この保健所では県民市民の皆様方から様々なご相談を受け付けています。主だったものをご紹介させていただきますけれども、心の健康相談として、精神保健福祉相談、子どもの障害に関するご相談など、療育相談、不妊や不育相談、エイズの相談や性病の相談、さらには配偶者やパートナーからの暴力に関する DV 相談、こういった県民市民からのさまざまな多岐にわたる相談を保健所では受け付けておりまして、保健所には資格を持ったプロフェッショナルの方がいらっしゃって、その方々が県民市民のご相談を受け付けるというような仕事を担っています。さらには食品衛生は保健所の大きな役割の一つと言えるのではないかなと。食中毒とか
まあ、こういったことが起きないようにですね、しっかりと食品等の安全を確保するために、千葉県の指導計画に基づいて、重点的に指導を行っております。さらには、社会福祉法人等、まあ、特別養護老人ホームも含めてですね、保育所とか、まあ、こういったところの監査も行っているのが保健所の主な仕事となります。それでは次に新型コロナウイルス感染症に関する保健所の役割についてお話をしていきたいと思うんですけれども、新型コロナウイルス感染症では帰国者接触者相談センターというのを、まあ、各保健所に設置開設をいたしました。まあ、ここからですね、医療機関を紹介していくことになるんですけれども、まあ、それを一手に引き受けたのが、まあ、保健所ということになります。なので、まあ、保健所の業務がかなり多くなり、非常に多忙化も指摘をされているところです。保健所の、まあ、体制のあり方というところも見直さなくてはならないですし、今議会で結構話題になっているのが保健所というふうに、私今ずっと皆様方にお伝えをしてきておりますけれども、千葉県では健康福祉センターという呼び方をしています。この健康福祉センターというのが非常に、まあ、県民の皆様方からすると分かりにくいという部分があって、やはり保健所という名称にするべきではないかというような話も出てきています。まあ、保健所の役割というのは非常に重要で多岐にわたるということが皆さんに伝わったかなというふうに思います。私もこの仕事をするまでは保健所の役割とか管轄というところは曖昧だったんですけれども、この仕事をするにつれて本当に日本の、まあ、行政というのは縦割りなんだなということを認識しております。まあ、民の皆様方には分かりやすい、報告広報を心がけて、引き続き、皆様方に、新型コロナウイルス感染症であったり、さまざまな機関の役割についてお話をさせていただきたいというふうに思います。今日もご視聴いただきましてありがとうございました。